鍛え足りねえ。
くぞ。ガムゴムのロケット。おう。まあ、謝るなら今のうちだぞ。これから貴様らは俺の奥の手に恐れおののき泣き叫ぶこととなる。俺様が今何を食べたかわかるか。どこを見とるんだ貴様ら。貴様はあの時俺様の国を潰した。誰かと思えばあの時ケツをまくって逃げたクズ国王か。そうだ。どっちでもいい。俺を助けてくれた奴に追悼勲章をやる。なんならこの国の半分をやってもいい。お前はいつもそうだ。自分のことしか考えてねえ。よくて邪魔者は消えたようだな、麦わら。ああ。あの時も影から見てたんだぜ。感動的だったな。弟をかばって死ぬ兄貴。涙が出ら。ぜはははは。あんたね。何気にすることはねえ。奴は最初から死ぬ運命で、ただそれだけのことだ。おめえに罪はねえ。お前と話すことは何もねえ。そうか。俺なりに礼を尽くして慰めたつもりだったのによ。いいさ、麦わら。そんなに死にてえなら、今すぐ兄貴の隣で眠らせてやるぜ。俺はやめだ。